さん選手にとりまして、長期離脱というのは心が折れると言いますけれども、リハビリってのはきついんですよね。いやー、きついですよね。前を向きます。引きつける、一つ飛ばして宮市、よく見えてましたけどね。マルコスジュニオールを踊りに使って一つボールを飛ばしてきた水沼。このプレスで一気に取ってフィニッシュまで行こうという福岡。そうなるとカウンターがあります。胸コントロール宮市、上がりを待ちます。またぎフェイント中に入っていく、三国ケネディエブス、またいで縦へ行く、中を確認宮市、畑中から間で受けますマルコスジュニオール、縦へ運んで宮市、今シーズンリーグ戦の完封ゲームというのは3試合。木田からもう一度左、長友、リーグ戦復帰ゲームの宮市、こぼれ球マルコスジュニオール、杉本ブロック、もう一度後ろから藤田、競り勝って宮市行く、三国が来る、オートライ、ヒヤッとしますね。そうですね、まあ、ただしっかり三国もあのボールに対してプレーしましたし、まあ、もちろん宮市もある程度来ることをしっかり見えていたと思いますからね、オフの戦い方前半ですね、悔い残りますよね。まあ、どうしても相手をリスペクトした状況の中でしたので、まあ、後半のようなアグレッシブな戦いが前半スタートからできたかどうかというのは